はい、動画制作リュウグッドです。今回はこのような作例になります。もう一度いきます。もう一度いきます。タッチ、タップを押したら、このような満布アイコンが出てくる。といったアニメーションの作り方です。今回はですね、一個ずつ解説していきます。まず、満布の作り方ですね。ジェネレーターにあるカスタムではなりません。シェイプをまず配置します。で、ジェネレーターインスペクターからこのシェイプの形をレクトアングルっていうんですかね、にします。そして、アウトラインの色をですね、白にします。真っ白。で、ここのコーナーズをラウンドのまま。こんな感じですね。で、アウトラインの縁を、丸みをつけていきます。で、準備が整ったら、今度は普通のビデオインスペクターの方の調整の X だけ、あ、Y ですね。触って、このまず直線を作ります。こんな感じですかね。で、今度は、1、2、3、4、5、あ、一番最初ですね。0秒のところで、クロップ、右を、1373あたりまで、全部消えるとこまでですね。数値を調整。そしてキーフレーム。そして1、2、3、4、5、6、7フレームかけて、全部飛び出してくる。という感じですね。だいたい537あたりです。次、この8、7フレームのところの左のクロップ、トリムのところに、キーフレーム。そして、1、2、3、4、5、6、7。今度は、左から右に消していく。1360あたりにします。すると、こんな感じで7フレームかけて出てきて、7フレームかけて消えていく。というアニメーションになります。これをコピーします。上に上げます。そして、これの回転を調整。12あたりですかね。で、Y の位置を、ちょっと調整します。一回再生して、ゆっくり再生してみると、こんな感じですね。回転した分、ちょっとトリムの最初の位置がおかしくなるので、2個目を修正します。1個ちょっと出てますね。0秒の箇所の右のクロップをちょっと大きくします。2、3、4、5、6、7。1、2、3、4、5、6、7。で、まだ消えかかっていないので、左をもうちょっと増やしていきます。はい。こんな感じですね。続いて、もう一個、今作った斜めに傾けたシェイプをコピー、そしてペースト。今度はわかると思いますが、逆。今、12。回転してる。12度回転してるんですけど、マイナス12とします。すると、正反対の差ができるってことですね。マイナス70だったね。マイナス70。
これも、これは大丈夫そうですね。はい、これで出来上がりました。4,5,6,7 フレームかけて出て、7フレームかけて、2,3,4,5,6,7。ちょっと待ってくださいね。7フレームかけて消えていく。5,6,7。再生すると、もう一度いきます。ちょっとラストが早く消えすぎるので、ちょっと微修正します。最後7フレかけてではなく9フレームにします。クリップを右クリックして、ビデオアニメーションを表示にします。すると、キーフレーム打ってる場所が表示されます。7フレーム、1,2,3,4,5,6,7。今14のところに2個目があるので、もう3フレーム、17フレームってやつですね。これで今、キーフレームをずらしていきます。10フレームかけて消えていく感じですね。うん。これと同じように他の斜めの方もビデオアニメーションを表示してずらしていきます。ビデオアニメーションを表示してずらしていきます。もう一度再生すると、うん、ちょうどいい感じですね。はい、出来上がりました。これがマンプのまず元ですね。で、次。ジェネレーターで背景を用意します。で、その下にスマホの素材を用意します。これはもう Photoshop で作っているものです。で、手のイラスト。これも、Photoshop 等で用意しているフリーのやつを使わせていただいてます。で、さっき作ったマンプ。まあ、使わない部分は消していきましょうか。この3つを全部選択して、新規複合クリップ、アイコンとします。で、まず、こっちのアニメーションを作っていきますが、1秒の箇所。1秒にインジケーターこの赤い線を合わせます。で、まず、そうですね、だいたい50ぐらいで、スマホの右下にある。で、調整。クリック。位置もクリック。で、10フレーム進んで、まあ、このロゴをクリックしてるって感じですね。で、調整もクリック。で、1,2,3,4,5,6,7 フレームかけて、まずタッチする。45。で、1,2,3,4,5,6。で、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 フレームかけて、50戻っていくって感じですね。このハンドのビデオアニメーションを表示します。さ、一個ずつ進んでいくと、こんな感じですね。1秒の吹きから10フレームかけて移動。5フレーム、7フレームかけてタッチする。ここが一番深く。タッチするところです。で、10フレームかけて戻る。なので、これタッチする一番深いところに、さっき作ったアイコンの先頭を持っていきます。うん、こういうことですね。で、調整をします。マイナス、うん、90ですね。90度のY 軸を調整します。ちょっと X が大きい気がするので、X 方向だけ調整します。ちょっと短すぎかな。
で、一回見てみると、ちょっと長すぎましたね、まだ。うん。再生すると、こんな感じで押したところに、押したというアイコンが表示されます。こういう感じですね。まあ、SE とかでピコとか押すのは、押したという表現にはなるんですけれども、こういったアイコンを使って表示すると、まあ、なおいい感じになりますので、ぜひ皆さんも使ってみてください。今回は以上です。ありがとうございました。